済生会病院経由双葉台団地行きでございます。次はイチョウ坂。イチョウ坂。いいもの、いいこと、いつもいっぱい。京成百貨店をご利用のお客様は泉町1丁目でお降りください。総合内科、健康診断、予防接種、産業医のイチョウ坂クリニック。イチョウ坂クリニックへおいでの方はここでお降りください。水戸京成ホテル前、水戸三井ビルディング1階にございます。発車します。お立ちの方は追加は手すりにおつかまりください。次は南町2丁目、南町2丁目、常陽銀行本店前でございます。お客様にお願いいたします。混雑時は一人でも多くのお客様が座れますよう、手荷物は膝の上にお願いいたします。また、キャリーケースなどの転がりやすいお荷物は危険ですので、動かないようしっかりとお持ちください。に停まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの方はバス停に着いてから席をお立ちください。
つり革手すりにおつかまりください。整理券切り替え、次は泉町3丁目、泉町3丁目、小沢眼科保健庁診療所へおいでの方は、ここでお降りになると便利です。日帰り白内障手術も実施しております。次止まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの方はバス停に着いてから席をお立ちください。発車します。お立ちの方はつり革手すりにおつかまりください。次は大工町でございます。次止まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの方はバス停に着いてから席をお立ちください。